今日はね、掘り出し物の中古車が入ったということで、僕の行きつけの中谷自動車さんにやってまいりました。これで今日担当していただくのが、はい、中谷自動車営業佐藤と申します。よろしくお願いします。毎度です。毎度です。よろしくお願いします。このお車ですよね。これですね。ちなみに何というお車ですか。はい、スズキの MR ワゴンという車ですね。 MR ワゴン、はい、軽自動車。そうですね。いきなりなんですけど、ズバリ車両本体価格お聞きしてもいいですか。早いですね。もう行きますか。気になるでしょ。やっぱりそこが気になると思うんですよ。そうですね。今回ですね、こちら古いというのもございますんで、車両本体は7万円。7万円、はい、7万円、はい、めっちゃ安いじゃないですか。スマホより安いですね。ですよね。安いですね、はい、今までで最安値ちゃいます。そうかもしれないですね。ですよね、はい、7万円。これ車ですよね。いや、ミニカーかもしれないですけどね。だって今日日、はい、ラジコンでも10万とかしますよ。しますよね。ああ、そういえばやってありますもんね、ドリフトがね。そうなんですよ、ね、見てます見てます。そうなんです。ラジコンでも10万円ぐらいするのに、人が乗れますよね。これ乗れると思いますよ。これ人が乗れないとか違いますよね、はい、いや僕も乗ったことはないんで分かんないんですけど。ないです、はい、これエンジンついてないとか、側だけとか、違いますよね、はい、ああ、音してます。してますね。音してます。大丈夫です、はい。ということで、この人が乗れる軽自動車、はい、それがなんと7万円。7万円。これはね、はい、ちょっと安すぎるなっていう気するんですけど、じゃあその安さの秘密をちょっと探っていきたいと思います、はい、安さの秘密の方を見るんですね。そうですね。そっちを見るんですね。はい、わかりました。じゃあ、はい、さっきね、ちょっと古い車やと言ってたんですけど、これは何年式の車になるんですか。年式でいきますとね、平成なんと16年。平成16年、はい、ということは17年前ですか。17年前、大丈夫です。高校卒業です。そうですよね。高校卒業ぐらいです。大丈夫です、はい、僕ね、この前まで17年ぐらい前のステップワゴン乗ってたんですよ、はい、あ、そうですよ。でもね、全然大丈夫やったんで。問題なかったですか。もう今の日本車17年ぐらい全然大丈夫です。ほいで、距離はどれぐらい走ってますか。距離ね、4万9千キロ弱ですね。4万9千キロ、はい、全然走ってないじゃないですか。距離的にはもう全然ですね。距離的には大丈夫、もう乗り頃です。ただ、ちょっと年数が経ってます。古いっす。でも、はい、7万円は安い、うん、安い、はい、ということで、17年落ちの4万9千キロ弱のこの車の安さの秘密に迫ってみたいと思います、はい。じゃあ、まずね、傷チェックですね。傷、はい、恒例の傷チェックをしたいと思います、はい、どうですか。もう黄ばんでますね。もう黄ばんでます。ヘッドライト、はい、黄ばんでます。はい、もう磨きます。磨きます。磨きます。でもどれぐらい綺麗になるかは未知数ですよね、はい、結構綺麗になるとは思います、ヘッドライトに関しては。ただちょっと保証はできない、保証はないです。ただ磨きます、はい、そうです。頑張って磨きます。磨きます、はい。ただ今現状こんな感じ。はい、もう黄ばんでますね。はいはいね、僕が傷チェックしよう言ってるのにヘッドライトまず見ようとする佐藤さん。じゃあ次傷いいですか。はい、こちらですね、ボンネットね、まあ、うっすらと傷ついてるけど、ちょっと映るの分からんぐらいの傷ですね。ちょっとね、握力のある猫が引っかいたようなちょっとへこみがある、ちょっとへこみがあります。引っかき傷ですね。ちょっとね、分かりにくいですけど引っかき傷みたいなのがあります、はい、これでこの辺、これは汚れですか。そうですね、これはね、傷ですね。傷ですね、あのチャリンコのなんていうんでしょう、ペダルの先っちょみたいな感じですね、が当たった、で、はい、あとはどうです。傷ですね。傷ですね。でこちら、はい、あ、そうそうそう、こちらがちょっとあの、はい、雨でね、こう、はい、垂れてますけどね、垂れて汚れが 出てます、はい、ちょっと佐藤さん、なんか、はい、怪しいですけど。何かあります。なんかその辺なんか隠してません。いや、何も隠してないです。ほんまです。全然。ちょっとここだけ、え、一歩右に行ってもらっていいですか。一歩右へ、はい、いや、そっちじゃなくて、あ、違う、ああ、はい、こうですかね。ここですね、ええ、あ、ここ、ここ、あ、ここですね。あれ、ここ、あれ、なんかあります。なんかあると思うんですけど。いやいや、気のせいですよね。気のせいですか、はい、はい、ちょっと足痛くなってきた。はい、じゃあどきましょう。あ、見られた。バレましたね。見られた。ここがちょっとがっつりいってますね。がっつりいってます。がっつり結構いってますよ、これ。がっつりいってますね。でもセンターぐらいまでいってますね。正直、はい、ちゃんと言うとかんとね。これね、でもこうやって見たら分かりませんもんね。気にしなかった、ね、そうですよね。まあ、気になるかどうか部分なんですけど、やっぱり7万円というのは、はい、この辺に秘密がありそうです。そうですね。あとはどうです？はい、こちらね、リアバンパーね、
ちょっとこちょこちょってもちょっとなんか塗った感じがありますね。そうですね、なんかね、ここもあります。はい、ささっと擦れてますね。あとはリアバンパー、あ、ここ、はい、これです。それぐらいですかね。そうですね、うん、あ、ここもやってますね。おお、発見しました。あそこもなっちゃってますね。なってますね。あとはこの辺ですか。ちょっと傷があったり錆があったり、はい、いう感じですね。そうですね、水垢すごいですね。そうです ね、水垢はすごいです、ね、これは取れますからね、頑張ったら。もう頑張りますから。頑張ります。これもこちらで取ってくれるんですね。もちろんめっちゃ頑張ります、はい、佐藤さんが頑張る。僕ではないけどめっちゃ頑張ります。若い子が頑張る、はい、若、はい、頑張ります。そうですね、はい、頑張ります。ただちょっとどこまで綺麗になるかは今ねちょっとお見せできないんですけど。そうですね、はい、頑張るとやっちゃいます。頑張ります。日産じゃないですね、これね。日産ではない。ないですね。日産ではない。はい、日産ではない。はい、やっちゃえ、中谷さん。はい、はい、頑張りますんで。じゃあちょっと内装も見せてもらっていいでしょうか。はい。こんな感じですね。あ、意外と綺麗ですよね。じゃあちょっと佐藤さん座ってもらっていいですか。はい。はい。どうです？あ、もう。もう正直に言ってくださいよ。K ですね。あ、K ですね。まあしっかりしてますね、シートもね。シートへたりもないですし、なさそうです。ないですね。もう全然問題ないですね。破れもないですよね。ないですね。17年経ってるにしてみたら、シートのへたりは、全くないですね。まあ5万キロも走ってない車ですから、やっぱりその辺はまだしっかりしてるんでしょうね。そうですね。じゃあ後ろもちょっと見せてもらっていいですか。後ろ、はい、開けましょうか。あ、後ろも綺麗じゃないですか。そうですね、後ろの方がまたさらに綺麗ですよね。そうですよ ね、これでフロアマットも綺麗ですよ。ちょっと17年前の車じゃないっていうと言い過ぎかもしれませんけど、うん、はい、でも比較的綺麗で、シートの破れもなく、へたりもそんなになく、まだまだ乗れるかなという感じですよね、うん、そうですね。じゃあちょっと内装の設備見せてもらっていいでしょうか。はい、じゃあ内装の設備ですね、どんなもんがついてますか。そうですね、はい、もういかにもベーシックなお車なんですけど、特筆すべきはないです。ない、ない、言い切りましたね。ない、はい、ない。これナビはついてませんか。ナビないです。ない、はい、これは ETC もない。これはねタロッツリアの CD デッキですね。 CD、はい、CD 聞けます。 CD 聞けます。ラジオも聞けます。 MD は入りません。 MD はまあ、MD は最近逆にないですね。ないですから。ね。で、あとは？あとね、はい、そうですね。ドリンクホルダーがね。ドリンクホルダー。これね、ビョーン。お。ビョーン。かわいい。はい。広がるタイプですね。かわいいですね。ここに。はい。これいらないですけどね。でも社外品の。そうですね。これはついてくるんですよね。これももし必要であればつけておきます。あとね、ちょっと大きめのミラーが。ミラーついてます。ちょっと苦しいですよね、視界がいいです。視界がいい。視界がいい。視界がいい。めっちゃ視界いいです。視界がいい、はい、広い、ね、あとは以上。以上すいません。これは4人乗りで、はい、シートアレンジも結構できそうですか。いや、そんなにそんなにアレンジということではないですね。フラットになるだけですね。あ、フラットにはなる。フラットになるだけ。ほんまや。こっちもそっちもなりますね。ここですね。はい、そうです、そうです。でベタンと荷物いっぱい乗るじゃないですか。そうですね、ちっちゃいチャリンコやったら乗りますけどね、ちょっと大きめの普通のチャリンコは無理っぽいですよね。これがにょーん、肘掛けついてるじゃないですか。肘掛け付き、はい、厳かについてますね。これついてるかついてないかわからんようなね。ほんまですね後ろついてたら前もついてますよね。ついてますよね。前もついてますよね。ついてます、ついてます、ついてます。こういうのはちゃんとアピールしときましょう。はい、せっかくですからエンジンルーフも見てもらいましょうか。はい、はい、お願いします。なんか怖いですね。ねえ、これお意外と、おお、綺麗綺麗綺麗。ちょっと予想外というか、ねえ、僕ももっとドロドロや思ってたんですけど、期待を裏切られたというかね。綺麗、これ屋根付きですかね、ひょっとしてね。綺麗ですね。めっちゃ綺麗ですね。17年前の車なんですけど、綺麗で、でもオイルにじみとかもないですもんね。ないですよね、うん、ない。
いや、ほんま綺麗ですね。綺麗ですね。うん、でもちろん整備の方は、はい、中谷自動車さんの方で、きちっとやってのお渡しと。もちろんですね。ここは安心安全で。はい、ということで今回は中古車のスズキ MR ワゴンの紹介やったんですけど、はい、ちょっとまとめますね。はい、このお車、はい、何年式でしたか。平成16年。16年の17年落ち。そうですね。で走行距離が、4万9000キロ弱。これで車両本体価格が7万円やったんですけど、はい、ちょっとね見てほしいのがあるんですけど、うん、こちらね、はい、33年の4月までしか車検ついてないんですよ。うん、そうですね。だからね、もうあと何ヶ月もないんですけど、うん、買ってすぐにね車検が来るのは、それはちょっとご了承いただきたいと思います。いやいや、ちょっと待ってください。違うんですか。いやいや、もう車検受け渡しで渡しますよ。車検受け渡しですか。もちろんです。あら、なんと、はい、もう日本付きで。でも結構タコなるじゃないですか。それはね、7万円で。それはね。じゃあ総額、うん、僕の予想いきます。はい、でも、なんだかんだで安いと思うんですよ。ちょっと頑張ってほしいんですけど、はい、僕提案します。それだけは。いや、いきますよ。ズバリ、はい、29万8000円でどうですか。いいとこですね。でしょ。いいとこですね。そんなもんですよ。はい、車検2年つけるんですから。じゃあ、はい、それでお願いしていいですか。あ、もちろんです。ただ今回だけですね。今回だけ。今回だけ、はい、まあ、テレビショッピングじゃないんですけど、テレビショッピング今回だけ車検2年つき、総額なんと20万円、はい、20万円ポッキリで。安い、はい、これちょっと安すぎません。すぎますね。安すぎますよね。はい、あの上司に相談なしでやってますから。これ大丈夫ですか。やばいかもしれないですけど、ね、僕はいいんですけど、佐藤さん、はい、怒られませんかもしれないですね。ですよね。でももう言っちゃいましたから。もうしゃあないですね。これ消せ言われても消しませんからね。はい、わかりました。ということで今回この軽自動車総額20万円、これは税込み、はい、税込み20万円。ただですね、ええ、これあの大阪府登録の場合に限りまして、ね、他府県の場合はちょっと手数料がかかってしまうんですよね。はい、そうですね。それだけちょっとご了承いただければと思います。はい、ということで今回は中古車のスズキ MR ワゴンの紹介でした。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。